な、さっきの E ピンは。あらま。チートイト。チーズ。で。さに見るか。あ。風ですね。風。マジ何着る問題だな、でもこれ。嘘通った。でも。3万通った。すいません、席が。何？流し満館か。漢方とかお手軽なやつ。ちゃんションパイなので出ないかもしれません。私すごいね。ライバルですから。自体そう。ローソウーソー次。みんな勝ち取りに行くっていうのもあるけど。
にくいはず。が揃ってるので。ごめんなさい。いや、そう、ピンフ見たいしね。何も恐れていないな、この人。けど、厳しい。9は当たるかも。こっちだったー。枚数でもよくリーチしたな。うん。泣いても高い。こっちか。そしてみんな1枚ずつ持ってた。ちょっと待って。いや、これどうぞ、私の希望を。どうする？